吉田さん、ベルファイア帰ってきて17万5千円車検でございました。セルシオより車検代ちょっと安いかもしれないですね。まあいずれもちょっとね、中途半端な中古車なんで、いろいろと部品の特価とかあるんでしょうがないですね。はい、ということで車検が通ってベルファイアも帰ってきたんで、またね、楽しいワクワクライフが始まります。まあ私がね、なんでねネットビジネスっていうか情報発信するかっていうと、別にあんまり意味ないんですよね。なんかノリっていうか、私はね、思いついたことすぐやるんですよ、何でも。それがまあ、いいことか悪いこととかあんまり考えなくて、効果っていうのはなんかやった後でしか分かんないんですよね。もちろん人に迷惑かけることはいらないようにしてますけども、今ではね、今では、だからね、その長い人生の中で湧き上がった欲望を発散させる、そのタイミングとか場所を間違うとものすごく迷惑がかかるんで、そこは知恵がいりますけどもね、迷惑かかんないように、やっぱりこう人に迷惑をかけると、そこにね、やっぱ自分も熟知たるものがありますし、利息をつけて返ってくるんですよね。その両面からやっぱやりたくないなと思うんですよ。まあ、例えばね、なんか私最近ね、このね暴走族の漫画見てたり、あとあれ反町さんの GTO とか、愛の湘南爆走族とかね、愛の懐かしくて見るんですけども、まあ、私は暴走族はやらなかったんですけども、まあ、あの頃にしっかりと思いつきた人っていうのは大人になっても、いい顔してるんじゃないかなと思うんですよ。それがね、あの伝説にならなくても自分の中の、あの青春じゃないですか。もちろん勉強に打ち込んだりとか恋愛に打ち込んだり、部活やったりとかいろいろあると思いますけども、でもだからといってね、じゃあ若い頃何もやんなかったからといって、じゃあ腐ってんのかって、そんなことなくて、今からでもドラマは作れると思うんですよ。ただそのドラマを作ろうと思うと、やっぱりね、自分という主人公をど真ん中に置いて、そしていろんな人にね、脇役を演じてもらわないといけないんですよ。脇役を演じさせるんじゃない、演じてもらうんですよ。だから周りの人とかアイテムとかね、背景とか、その街っていう舞台とかね、暮らしっていう、そういうふうな効果とかね、音響効果とかで全部大事にしないと自分に敵対してくるんで、ドラマどころじゃなくなってくるんですよね。だから自分が、本当にね、そこでドラマを作ろうと思ったり何かをしようと思ったら、やっぱりね、一人でできることは限界があるし、もちろん一人で自己完結する一人芝居ならいいんですよ。でもそうじゃないとしたら、一人芝居でないとしたら、幸せをつかむのにたった一人ではなかなか難しいと思うんですよ。例えば収入を得るためには他の人の力が絶対いるんですよね。一人で稼ぐっていう、そういうふうなね、キャッチコピーありますけども、私も使ってますけども、一人で稼ぐってことは一人じゃないんだってことをね、本当身にしみます。それは私がね、1億円稼いだ時に、銀行の預金通帳をね、一気にこう記帳したんですよ。そしたらね、15分ぐらいずっと続きましたね、ドラララと。あ、これ1億円の時じゃないな、1月1日確かね、1000万円の売り上げが1日で上がった時ですよ。でその日のことをちょっと銀行が相手からこう動画を撮ってね、こう録画しに行ったんですよ。で2冊出てきましたね、やっぱりね、1000万でも。そこには振り込んだ人の名前がずっと出てくるんですよ。だからその時改めて思いましたけどね、隠居してからそれやってみたんですけども、改めて思いました、一人じゃないんだって。月収っていうかね、私1日でその時は、何千万か忘れましたね、正確には。でも1000万っていう桁でした。1000万っていう桁の入金があった時に、あ、一人でこんなに稼げるんだっていうのと同時に、一人じゃないんだって思いましたね。でね、だから吉田さんはね、なんか闇があるからっていうふうに言ってましたけど、私はね、何にもないんだけどやってるって感じですか。何かに背中を押されてとか、何かに欲望に引っ張られてことはあまりなくって、ただね、目先のことをやってるという、湧き上がった欲望をそのまま処理してることの繰り返しで今日まで来てるかなってことなんですよ。それはいい時も悪い時もです。だから矢沢栄一さんの3000万の借金から人は3000万稼ぐことができるみたいなのには結構ね、共感するんですよね。だから私もね、3000万、5000万、1億か分かんないけども、それだけのマイナスがあるってことは、絶対値でそれだけのプラスに生きるというふうに思ってたんです。要するに力量っていうのは、自分を中心にしてマイナスとプラスと絶対値なんだろうなと思うんですよね。いってらっしゃい。